皇太子ご夫妻が国際会議に出席するため愛知県を訪問されました。雅子さまは1年ぶりの泊まりがけでの公務となります。ご夫妻は午前11時ごろ東京駅からの新幹線で名古屋駅に到着し、愛知県知事や名古屋市長の出迎えを受けられました。駅を出る際には多くの市民の歓迎を受け、手を振りながら車に乗り込まれました。その後市内のホテルに入り、雅子さまはそのまま休みを取られています。ご夫妻は明日、持続可能な開発のための教育に関するユネスコ世界会議の全体会合に出席する予定です。雅子さまが公務として泊まりがけで東京を離れるのは、去年11月に東日本大震災の被災地を訪れて以来1年ぶりとなります。